飛んできます。さあ時折三角を狙うが、もう空手の試し割りみたいに間からスコーンとまっすぐ縦蹴りできましたね。これはたまったもんではありません。さあジェフカーラン、心は折れることはないのか。このキッドの鋭い眼光がカーランの表情を捉える。お口を塞ぐ。これはどうでしょうか。押さえつけています。向こう側遠征井上選手ですかね、指示聞いてるんでしょうね。振り返る余裕があります。そしてパンチ、まだ2分半というような声が聞こえましたが、ちゃんと小さいパンチも入れてますからね、ちょっと音が違いますね、その一発一発の、どうでしょうか、キッド選手、ドントムーブというような場面で今までの試合だとなんでだよというような感じありましたけども、もう落ち着いてるんじゃないですかね。そうですね、時間ここラウンドもこなしますし、でさっきも遠征のシーンもちゃんと聞けてましたんで、そうでしたね、さあこれは足を取りに来るが、抜いていった、足に絡んでバック取りに行ったんですけどね、さあここ三角ね、とにかく背中を預けない、背中をマットにつけないっていう習性がもう染みついてますよ ね、 そうですね、これはもうとにかくその体、練習の中でというのも DNA に染みついているとそういう感じが受けます。さあ抑え込んでいったキッド、ジェフカーランとしては相手になってるんですけどね、三角を十字足換っていきたいところだと思うんですけど、完全にそれは読んでますからね、今のかなりバランスを崩す動き見せてるんですけどね、これ高橋さん、ジェフカーランとしてはよくやってると思うんですが、そうですね、ただこのパンチの威力には、ただ膝ついての足腰ですよね、ちょっと異様だと思いますよ。さあここも第2ラウンド時間が進みますが、完全にキッドがジェフカーランを圧倒して第2ラウンドは終了です。まあここも文句なしキッドのラウンドだったんですが、さあこのハワイフレジテールアリーナのお客さんを、その声援を背に受けながら攻め続けます。さあ一方のこれはカーラン、ちょっと顔に傷が目立ってきましたね。ただ顔、目死んでないですよね。そうですね、まだチャンスあると思ってると思いますね。5分間の間に勝つつもりですよね、さあ自ら前に出ます。第3ラウンドファイナルに入ります。ロートパス、体を振って入っていく、ワンツースリー、そしてハイキック、そこへパンチを合わせるキッド、きっと早い、横蹴りのその足を取った。そして差し合いから低く入って、ここは簡単に倒していく。この倒すスピード感というのはすごいですよね。見事ですね。さあこの体勢からまた第1ラウンド、そして第2ラウンド同様に恐ろしいパウンドが降ってくる。キッドの拳がうなりを上げてカーランの顔面を捉えるのか。距離作ろうとするんですけどね、潰されます。キッドが3ラウンドになっても動いてますよね。これまで長い試合ってなかったわけじゃないですか。そうですね、徐々にその弱点がなくなっていってるってことだと思うんですよ。過去キッドの試合を振り返ってみますと、デビュー戦の塩澤雅人戦はクラス B2 ラウンド、その後は KO が3つあります。ステファン・パーリン戦は TKO で敗れているんですが、この3ラウンド目というのは初めてということになります。動いてますよね、ずっと抑えながら、瞬発力だけじゃなくて体力もあるっていうことですよね。ここはブレイク、そしてブレイクになりました。出ていくパンチ、さあ下から追って、これは差し手はどうか、カーランのものか。でもこれカーラン本当になかなかのやり手だと思いますよ。いい選手だと思います。これキッドじゃなかったらもっといい試合やってたと思うんですよね。押し込んでいった、悲しいやりましたね。これはちょっと今会場の方も話ですかね、押し込んで時間ちょっと何でしょうか、顔を歪めましたが、今右の胸の下あたりでしょうか、脇腹でしょうか、お姉さんひねったんじゃないですかね。お姉さんミユさんが座ってるんですよね、リングサイドに、それでちょっと報告しましたね、行ったっていうことを、折れた、折れたっていう感じで言ってましたね。でもハイキックいきますね、ちょっと気にしてますね、気にしてます。ちょっとキッドアクシデントか、これはどうか、これちょっと気づかれたくないですね、相手選手に。
ハーランそれ知られてしまいますと一気呵成に来る可能性があります。うーっと、どうか、タブリーだった、よく上がりますね。自分が負けることなんか考えてないでしょうね。ちょっとコーナー見ました、時間を見たんでしょうか。さらにハイキック、ここで試合が終わりました。もう最後まで攻め切りました。これはきっと完勝と言ってもいいでしょうか、判定にはなりますが、いや最後まで動き続け、そして攻め続けました山本キッド乃木文。いい試合ですね。カーランも折れなかったですからね。はい、これはさあ判定結果です。やはりこれは3対0で山本キッド乃木文の勝利が宣告されました。いやー坂本さん、はい、8ヶ月ブランクありましたが、いや負けないですね。恐ろしく台風の目が日本に帰ってくるじゃないですか。進化したという感じです。ライト級山本キッド、ここにありです。